3D サウンド彩り緑。小野ちゃんが真夏のビーチでスイカを叩き割る話。私小野美奈絵、今日は部活の夏合宿に来てるんですが、カツラギ家からの差し入れ、スイカ割り用のスイカよ。やったー。ねえニーナ、ニーニャ、ニーナの大好きな黄色いやつにしたから、ちょっと多めに食べてもいい？よし、サクッと決めちゃおうか。よしっと。みーにゃ、いい？まずは練習。おの、一歩ずつ歩いてみて。いくよ。せーの。1、2、1、2、1、2。ストップ。スイカについたら合図するから、思いっきりぶっかまそう。いい？それじゃあ、目隠しして。よし。ナエちゃん、準備はいいっすか？回すよー、とりゃー。うわ、ナエやりすぎる。それじゃあ行くよ。3、2、1、スタート。そのまま真っ直ぐ、真っ直ぐね。真っ直ぐ。ストップ。右に寄ってきたから歩くわよ。せーの。みーにゃ、その調子。スイカはこっちよ。ストップ、ちょっとずれてきたから右に2歩。せーの。オッケー。あ、いや、届いてないな。先輩は足が長いんです。みーにゃ、そのままもう2歩。せーの。足元気をつけてね。結構ずれちゃった。こっち、こっちに7歩っす。せーの。1、2、3、4、5、6、7。ストップ。あー、ダメダメ、なでしこの誘導が下手。こっち4歩戻って。せーの。1、2、3、4。ストップ。いけそう。またまっすぐ歩くわよ。せーの。よし、おの、構えて。せーの、はい。やったー。冷たくて美味しい。頭が。だから言ったでしょ。